めまして、私は天然タネと申します。今25歳になります。同心で今から自己紹介をさせていただきます。私は2019年に大学を卒業しました。専門は国語で、2022年12月に日本語能力試験の N4 と2023年2月に特別看護の試験を合格しました。今自分で N4 線を続けて勉強しています。趣味は本を読むことと歌を聴くことです。暇は本を読むのが好きです。特に漫画です。長所はどんな仕事でも簡単に諦めないところです。短所は人に遠慮しすぎることです。頼まれたことを吐きることはあることができないです。私は看護の仕事に興味があります。ボランティアで看護の仕事をしたこともたくさんあります。そして病院で看護師を2年ぐらい働きた経験があります。ですからこの仕事を選びました。看護施設業務に興味が深いので、御社に応募させていただきます。これからお世話になりたいんです。どうぞよろしくお願いいたします。